北条氏が八王子城で戦死した後、北条氏なるほど。なお、OK、この辺はいいや。あまり興味がない。江戸期、江戸時代、長沼村、押立村、矢野口村、これ、もぐさ園の百、もぐさ園の百村かもしれない。もしかしたら。違うかな。わかんないけど。もう、桃村、坂浜村、平尾村。わかったと、されたとか、確認できる。稲毛市、生き毒家村と呼ばれている。ただし、この時代までは稲毛という地名は、地名も存在せず、一体性も存在しないなかった。なお、それぞれの村の支配体制であるが、大丸と長沼は、木本の朝倉氏、桃村百村は同じく坪内氏、矢野口は加藤氏と中根氏が支配していたと。18世紀半ば、政府管轄となる。ただし、この時代の平尾地区は、不明であると。なるほどね。明治時代、稲毛村の誕生。この地域が地域としての一体性を持ったのは、稲毛村の成立をもって何とかすると。ちょっと何言ってんだろうね。なあ、明治時代の歴史なんですけどもね。この頃に稲毛という名前がね、こう定着していくということですね。ちょっとね、半分眠たいんですよね。脳が働かないっていうかな。まあ、自分が興味持つところだけ紹介していこうかな。市、政、古、市高までね。1889年、明治22年4月1日、矢野口、東長沼、大丸、百村、平尾、この辺が、神奈川県南多摩郡、稲毛村として成立しました。神奈川県内に誕生しましたね。1893年、明治26年、4月1日、東京府南多摩郡、稲毛村、三多摩の東京管轄、東京府移管となるわけですね。まあ、神奈川県側に住んでいた人たちは反対が激しかったというのを、ね、以前聞いた、読んだ気がしますけどね。1943年戦後になる2年前、昭和18年、東京都政施行。1949年、昭和24年、9月1日、北多摩郡多摩村、現府中市から、押立常久の一部、多摩川、右岸、出作地を編入。このさ、右岸ってさ、どっちから見て右岸なのかがね、いつもね、わかんなくなるんだよね。上流から見て右岸は神奈川県側だね。下流から見て右岸は東京都側ですけども、いつも分かんなくなる。現在の府中側だから、下流から見て右側だね。この辺のところが編入したってことだね。だから
神奈川県の県境がね、多摩川を越えて東京都側に、お、あ、ちゃちゃ、ちゃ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 、反対だね。この時はもう東京都だったわけだから、神奈川、もう今もさ、この辺は多摩川の両岸が、東京都だったと思うんだけど、まあ、どうか、なんとも言えないね。なんとも言えないな。多分、今の稲城市を中心として考えて、その府中、多摩川を越えた府中のところも、稲城市的な、そのエリアだったということじゃないかなとは思いますね。そして、1957年ね、昭和32年ですね、市政施行、東京都南多摩郡稲毛町となると。1967年、昭和42年。なるほどね。で、71年に稲城市となるということです。まあ、これで終わりだね、歴史は。73年、昭和48年、まあ、こんなのが決まって、こんなのが決まって、この、うん、まあね。そうね、印象的だったのは何かっていうと、印象的なことは何かというと、そうだね、鎌倉時代、まあまあね、平安時代から鎌倉時代にかけて、武蔵七島とかね、小山田っていう人がね、いてね、それがどんどん鎌倉時代にこう、関係してくるっていうところは、ちょっと印象深いかなと思うんだよね。あと、小沢、うん。小沢炉を所有した。で、その小沢炉が文献残したことによると、小沢城は市街化にあり、うん、まあ、そうだね。あとは、昔々ですね、昔々。この辺で、ナーマン像とかもいたっていうね。そういうところが印象的かなと思いましたね。これはですね、稲城市ですね。稲城市のね、南部線のね、駅ですね。なんていう駅でしたっけね。南多摩とか、そういう感じじゃないでしょうかね。ちょっと詳しくは忘れてしまいました。その近くがですね、多摩川をね、幹線道路の橋を